プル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 ガチャ。おい。あー、もしもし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 、明日って暇？もし明日雨降らんかったら映画でも見に行かん？元気の子、見に行こうぜ。何？それはつまり、もし明日雨が降らなかったら映画を見に行くという約束をするということか。一方その頃、これを実現するためには天気を変数で定義して if 文で条件分岐させれば実現できる。こんなの朝飯後だぜ。出前ちゃうんかーい。ああ、いいよ。雨が降ったらどうする？うるせえ。雨が降ったら家でゲームでもやろうや。すもも鉄でもやろうぜ。で、もし雪が降ったら雪合戦。もし雷が鳴ったら雷取りでも行こうや。何？条件が二つに増えただと？しかも約束は天気関係なしに確定じゃないか。一方その頃、複数条件があるなら if 文ではなくスイッチ文を使う方がいい。また条件によって中身が変わる値は変数として持つ方がいい。うっせー。あ、いいよ。何時にどこで待ち合わせにする？いやー、もし2時から3時の間に雨が降ったら渋谷駅、3時から4時の間に雪が降ったら池袋、もしそうじゃなかったら栃木県で待ち合わせはどう？あー、もしもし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 、あ、僕の運営するブログ、KZY テック、日本脱出の教科書というブログでも、海外転職についてとか、あとはダナンでの生活について、あとはプログラミングについて、記事を書いているので、そちらもぜひよければ、ご覧いただければと思います。はい、します。それではまた、次回の動画でお会いしましょう。 Have a nice day, grand